関東大学バドミントン秋季リーグ戦。今回は女子2部最終日の様子をお届け。はじめに早稲田大学対青山学院大学の試合です。第一シングルスは主将対決となりました。早稲田大学の主将は気迫のこもったプレーを見せます。青山学院大学の草野主将は緩急をつけたプレーで翻弄します。この戦いを制したのは早稲田大学の宇都主将。2対0で勝利しました。早稲田大学2対0のリードで迎えた第1ダブルス。早稲田大学の勢いが止まらず、攻めのプレーで勝利をつかみました。この戦いは青山学院大学が惜しくも敗れています。続いては立教大学対大妻女子大学の試合です。立教大学が2対0のリードで迎えた第1ダブルス。3ゲームの接戦となりました。粘り強くレシーブを続ける立教大ペア。対する大妻女子大のペアは力強い攻めの強打で応戦します。続いて第2ダブルス。互いにミスの少ないプレーでラリー戦の展開となりました。勝利して戦いを互角に戻したい大妻女子大学。果たしてこのラリー戦を制したのは立教大の佐藤長谷川ペアでした。この試合も立教大学が3対2で大妻女子大学に勝利しています。最後は作新学院大学対東京女子体育大学の試合です。作新学院大学が2対1のリードで迎えた第2ダブルス。フルゲームの接戦となりました。粘り強さを見せた東京女子体育大学がリードする展開に。しかし最終ゲーム、作新学院大学の強打が冴え渡ります。この試合を制したのは作新学院大学。4対1で東京女子体育大学に勝利しています。秋季リーグ戦の結果です。優勝は早稲田大学、準優勝は青山学院大学、3位は作新学院大学でした。リーグ戦その他の順位はこちらです。